お、新しい技じゃれる。私にか。よし、行きます。いっかー。かけっこはじめ。ゴーゴーゴー。お。昨日すごくいい夢見たよ。どんな夢？山のようなお金が降ってきて、私お金に埋まっちゃって、息ができなくて苦しかった夢。それはなんか嫌だな。それ本当にいい夢なの？お金が降ってきたっていうとこまではいい。ただし、それに埋もれて息苦しくなりたくはない。埋もれたくはあるかもしれん。埋もれてもちょっと快適な感じで。頑張れ。劇薬フラスコ。お、これは一気にいけるパターン。イエス。いいぞ。この助けた人数が一気に稼げるのちょっと気持ちいいよね。やっほー。お、リミちゃんレベルアップ。しかしお金がしょぼいんだ。一緒に走るのいいよね。一人よりは、みんなの方が。お、なんか埋まってる。何か埋まってる気がする。掘ってみましょう、それは。よーし。お、あれ、何も出てこなかった。はぁ、はぁ。あ、諦めないでしょ？もういいか。諦めちゃう。クール。クール。みんなもびっくりよね。あんなに待ってたのに。ただの時間のロス。よし、行け。お、ファイヤー。そっちか。植物にファイヤーの方がきっと効くと思うよ。劇薬フラスコ。よし。あれやね。ペロリーナやったっけ。めっちゃ弱いね。まだ一回も攻撃当たってなかったのに、一発でやっつけちゃったよ。あんだけの、何？ヒエログリフやっけ？なんか忘れたけど。あんだけの数やっつけてもめっちゃ少なかったのにお金。今2匹もらっただけでめっちゃ良かった。誰が助け起こす？カルミン来てくれ。あ、気づかねえ。ありがとう、リミちゃん。大丈夫？ありがとう。アイナはリミネに感謝した。お、そしてスキルレベルがアップ。みんなちゃんと気づいて。誰がいるとかいないとか。お、ちょっと気になる。二人はアドバイスを覚えた。相手が狙われた時に声をかける。うまくいくと攻撃をかわせる。お、そして到着。あれはね、みんな仲間のことを気にかけないのかね。はい、おはよう。お、とりあえずちょっとここの二人。この部屋のルールを決めよう。いいね、賛成。寝るときは静かにすること。いびきはかかないよ。謎の物音は気にしないこと。え？耳元で囁かれても、絶対目を開けないこと。この部屋怖いよ。やだ、そんな部屋。絶対泊まりたくないんだけど。でもそういうのって、どうなん？絶対寝たふりできんよね。好きなのかな。二人はお見舞いを覚えた。私、アイランのね、この服さ、今の、なんかゴーグルなしのこの状態がめっちゃ可愛い。安全地帯で休む相手を元気づけて回復効果をさらにアップ。さ、そして、女にまだ話したい人がいるの？はい、ミラさんとね。オッケー。では引き続いて、アイナのモノマネしまーす。ドキドキ。お？おはよう世界。あはは、似てるー。そんな笑うほど。お好きレベルアップしたけれど。ちょっと気になる。二人はアピールを覚えた。いいところを見せたくて、いつもより頑張る。敵へのダメージアップ。クルミンが私のモノマネをしてくれたよ。はい、そしてこっちの二人。基礎体力を鍛えることが、人々を笑顔にできる。トレーニングだ！いいね。二人の絆が強くなった。こ
こうやって強くなることによってみんなを助けることができる、イコール笑顔が増えるみたいな、そんな感じ。みんな私と超話したがるやん。暇だな。お、イメチェン来た。よし、イメチェンしよう。え、ちょっと待っててね。いってらっしゃい。お待たせ。角刈りっぽい感じになってきた。どう？なんでいつも男の子みたいな格好になるの、みんな。別人みたい。別人だよ。あ、てかあれだよね。髪の色も染めとるもんね、だって。そっかそっか。やばすぎる。はい、料理お任せで。どうぞ。あー、二人が。お、皆さん攻撃がアップした。いいね。そしてお腹もいっぱいらしい。らしい。はい、ゲームコーナーでルーレット。ブレザーローブをください。これあれやろ？リミちゃんやろ？よし、来い。ブレザーローブ、ブレザーローブ。おー、来ないな、これはペア旅行券か。ですね。ですね。はい、おめでとう。景品ペア旅行券 B クラスゲット。ってことで、これは、この人、私やん。それじゃあ、バカンス。レッツゴー。じゃあ、私とミラさんね。さあ、バカンスを思う存分楽しんできてくださいな。二人は旅行を楽しんだ。いいね。ちょっと疲れたね。でもよかった。全然いいやろ。もう疲れなんか吹っ飛ぶって。ほら、好きレベルまだ上げちゃって。好きなのかな。二人はお見舞いを覚えた。安全地帯で休む相手を元気づけて回復効果をさらにアップ。ほい、それじゃあお小遣いを。あ、みんなお小遣いいらないの。 MP 飴はね、3つあるから大丈夫よ、別に。全然大丈夫よ。そんな急いで買わなくっても。はい、それじゃあ出発します。さあ、それじゃあ進んでいきましょう。行くか。ゴーゴー。ちょっと休みたい。休まないで。魔法使いってさ、ん？ほうきで空飛べるの？それは無理だよ。何それだけ。ちょっと気になったんかな。リミネ、どんな気持ちかな。あ、今の話を振られてっていうこと？どうなんやろうね。魔法使いだからってそんなことができると思うなよっていう、ちょっとめんどくさいなっていう気持ち。なんかいろんな人に聞かれそうじゃない、そういうの。なんか魔法使いといえばっていう固定のイメージみたいなのがあったら。でもあれじゃない、魔法使いやけんさ、ほうきに魔法かけたら飛べるんじゃない？違う。もともとそういう仕様のほうきではないかもしれんけど、そういう魔法は使えんのかな、まだ。頑張った。頑張ったよ。あとちょっとで私がレベル上がりそう。頑張れ、この調子で。あー、こける。こけた。う。これは、はい。お、ちゃんと来たね、私。よかった。大丈夫？ありがとう。自力で立ち上がったけどね、今。リミネはアイナに感謝した。助け合い、助け合いの精神が大事だと思うよ。私、風になる。羽ついてるからね、なんか風になって飛んでいけそう。お。これは、あらやだ。ああ、絵画になってしまった。名がリリエ。かわいいけども。かわいいけども。じゃ、すぐに助けてあげるね、リリエさん。お、そうそう、やる気を出して、主要人物だからね。主要人物じゃなかったらやる気出さんでいいわけじゃないけども。お、やっぱり雑魚キャラは一発だね。さあ、あとはリリエさんを助け出すんだ。早く。お、あ、
なんかさ、いつも皆さんがお尻刺すの私ばっかりな気がするんだけど、気のせいかな。避けて、間に合ってない。おお、まさかの。大丈夫リミネ。このなんか猫の格好の着ぐるみ感がすごく好き。ありがとう応援、やる気が回復。お、いいね、スキルレベルアップ。結構気になる。二人は気遣うを覚えた。相手がダメージを受けたら慰める。大丈夫。そしてバグクラッシュ、やる気も回復したことだし、ファイヤー。くそー、今のは絵が燃えるところでしょうよ。納得できない。初めての頑固行動、もう一度。お、これだけのダメージしか与えられないなんて納得できないってことかな。お、ガードが甘くなった。ちょ、なんか怖くなったぞ目が。大丈夫ミラ。みんな優しいね。普通に道端でこけた時にも気を使ってあげて。バグクラッシュ。お、そしてファイヤー、強いぞ。思った以上に。お、新しい技、じゃれる。私にか。ここで私のやる気が回復するわけですね。結構体力あるよね。なんか攻撃力はそうでもないんやけど。避けてー。さっきから全然集中してないじゃないか。お、おはよう世界。レイレイさん、よかった、助かるわー。そういうノリ、ノリ軽くない。お、そしてちょうど800人目、勝った、イエーイ。そしてレベルも上がったし、いいことずくめだね。さあ、そして何事もなかったかのように進んでいくと。誰かのタの3人とのスキルレベルをそれぞれ4以上にしよう、達成。助けた人が800人になったので、神の力の目覚め。 HP 振りかけ増量。 HP 振りかけのサイズが200から220になった。 MP 振りかけ増量。 MP 振りかけのサイズが60から80になった。ほほほ、助けた人々の感謝の気持ちが新たな力を目覚めさせたようだな。これからもどんどん怪物たちをやっつけて、ミートピアの人々を救ってやってくれ。ちなみに次の目標は850人助けること。頼んだぞ。ほっほっほ。いや、ふりかけ大事よ。どんどん増量していくよ。起きてー。二人とも起きてー。ほい、ここで料理。お任せで。美味しそうなものがいっぱい見えるけれど、なんかくるみん食べたやつ、何？変な色してたよ。案の定死んでるし。はい、それじゃあゲームコーナーでルーレット。もうこれはもう今回は完璧にブレザーローブが手に入るでしょう。さあ来い、ブレザーローブ、ブレザーローブを私に。おやったね。私にっていうか、まあレミちゃんにやけどね。はい、景品ブレザーローブゲット。で、これをリミちゃんに。かわいい、ハリーポッターに出てきそう。私の中のハリーポッターのイメージ何って感じやけど。じゃあここは、この、最初のこの緑が可愛い剣、これでいきます。さあ、それじゃあ、お金、お小遣いを。水玉のゴーグル。そのもじゃもじゃ頭をどうにかしろよ。てか、どうなったんあれ。頭？帽子？模様ついてるけど。あー、どうしよう。これパステルの色全部可愛いよね、ほんと。いや、でもここは、これかな？これ可愛い。黄色？オレンジ？なんかそんな感じの。はい、それじゃあ出発しましょうか。防御力も二人ほど上がったことやし、まあ、イメチェンしたということで、行きます。
もう MP 飴が何気になくなっとる。科学者の服、ゴーグルを5種類集めよう、達成。記念すべき5種類目。お、これでリーリエさんの顔が町へ戻っていったと。これは、次は、ここにはもうリーリエさんの顔しかなかったんやったっけ。じゃあ次は、ピラミッドの方かな。とりあえず、戻った顔を見に行こうか。顔を見に行く。てか、戻しに行こうか。リーリエさーん。はい。さあ、これで、まずは一人。まだまだやな。あ、ちゃんと、ちゃんと。はい。オッケー。あらまあ。軽いよ。戻った。私の顔。あなたのおかげですわね。助けてくださったお礼ですわ。砂漠一のセレブだから、お、隣のの宝石 D をゲット。それとこれ。財宝を取り戻してくれたお礼よ。2000ゴールドありがとう。ありがとう。あら、嫌だわ。この顔が怪物にくっついてたとか。なんて恐ろしいこと。まあ、でも怪物にくっついとったっていうか、絵にくっついてたから大丈夫じゃない？そういうことじゃない？ほい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。